はい、皆さんこんにちは。今回はですね、2面のボスをやっていきたいと思います。まあ、前回は2回目ということでしたが、まあ全てやり方とか分かっていましたが、今回は初見ですね。ノロワール大樹の一番最後、大樹の奥に進めと。はい、これはまあクリアしてません。まだ1回もやってません。初見です。ではやっていきましょう。いよいよ閉ざされた扉を開く時が来たの。その先に何か待っているかもしれん。待っておるのか。わしがこの目で確かめるしかあるまい。と言いたいところじゃが。なんだよ。ルイジが首振ってましたね。あいたたたた。あいにく腰の調子が悪くての。ルイジ口笛吹いてますね。ベースラボのレーダーは相変わらず大事な奥から。ダークムーンの波動を探知し続ける。大樹の扉を開いたらどんどん奥に進むのじゃ。目指すは大樹の頂上じゃ。頂上に行くのか。あ、これ鍵ですね。扉の奥に何かは待っているかはちっともわからんじゃが、そこにダークムーンのかけらがあることは間違いなし。そこはちゃんと言えるんだね。よし、ゲームキューブ起動。ゲームキューブじゃないな。はい、ではやっていきましょう。はい、やってきました。ここから出るか。ここはどこだ。ああ、そこか。木の一番上ですね。花。おお。わ？うお。出た。あいつがボスか。多分。え？あ、これも映像でありましたね。え、これどういうこと？ずっと渡っていけってことか。うわ、出た。うわ、まだすぐボス始められませんね。ん？うわ、なに、全部いいんじゃねえかよ。どういうことだよ。おいおい。ちょっと待てよ。俺はボスをやりたいんだ。そんなに時間ないぞ。こっちから行くと。あ、待てんじゃねえか。なんだこいつ。おいおい、どうなってんだ。ちょ、待てよ、おい。一番こっち。行けるんかい。で、次どこだ。あ、一番右？炎がつくのが遅かった。お、そうだ。あ、右か？また。ちっちゃかった。お、そうだ。あ、今のわかんない。まだ真ん中通ってないから真ん中に行こう。あー、ダメだ。え、嘘だろ。一番最初まで行っちゃうんかよ。じゃあ正しいルートが一つってことですね、多分。間違ったルート行くとお化けが出てくると。左行って右行って、あ、赤い炎がついてますね。あ、どこ右です。これまた右か。炎がついてない。あ、この左だったな。さっき炎がついてなかった。あ、真ん中だ。炎が小さかった。ん？今のなんだ？ん？右に行こう。お、あった、当たった。え、今のも何？一番左。あー、くそー。ああ、戻っちゃう。やめてくれ。こんなに戻るとか最悪だ。あれ？あれ？なんでこいつ？なんで今聞かなかったんだ？ああ、くそ。長いな、これ。
どうなってんだよ。なんであんな類似滑っちゃうんだろうな。炎が消えてたり小さかったりするのがヒントですね、多分。あ、これ、全部右だ。右、右、真ん中。真ん中、右、右。あ、ついちゃった。あ、多分真ん中だったな、これ。あ、近かった!嘘だろ!おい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 !やめろ!途中で止めることできないかな。なんだよ。難しい、これ。嫌だ。もう嫌だ。戻りたくない。左行って。炎が消えてるんですね。炎がつく前に全部見とかなきゃ。まずいんですね。左真ん中。あー、ここからわからない。真ん中だったかな。やめろ。あー、くそ、なんでまた戻っちゃう。どんだけ戻んでる、ルイージ。踏ん張れよ、その辺で。うわー、調子こいてる、このお化け。くそ。次こそいけるな。あー、もうボスができない。長くなっちゃうな。もう7分経過する。しているか。こんなに進んだんかも。なんか当てる方法ないんかな。右左よし、見極めた。来た。右左一番左よし、来た。オッケー、やっと来れた。やったー。お、やっと来れたよ。お、これ崩すと崩れましたね。お、あ、いよいよボスですね、多分。そんな感じがします。ん、これ引っ張るんかな。お、階段が出てきました。あ、ここも映像で見たことある。これ跳ねちゃうんじゃないのか、やっぱり。うわ、え、どうすりゃいいんだよ、これ。何？あ、炎を消す？やばい、ダメージ受けちゃう。あ、なんか、これ。あ、ここで引っ張るんですね、これ。出た。あ、これをもうボスか。今だ。あ、くそ。今だ。あ、まだか。あ、ここで。よし。で、人肌脱げる。階段に取り付くとかどういうやつだよ。あー、やばいやばいやばい。うおー、うわー、やばいやばい、あぶない。これぐるぐる回って、おー、ダメだ、こっち。あぶない、早く飛べ。もう飛ばないのかな。どうすりゃいいんだ。あー、やばい、ダメだ。光らせても無駄。え、どうすりゃいいのだ。あ、飛んだ。で、これを引っ張ると。
よし、出た。今だ、早く。行け。よし。で、また一肌脱ぐ。はい。最後ですね。お、意外にボスはあまり弱いですね。いや、これからかでも。最後はめっちゃ強かったり。雲の方が強かった気がする。一面のボスの方が。雲倒し方がわかるまでが。あ、危ない。あれ、今ダメージ受けなかったな。なんでだ？あ、受けちゃった。お、飛んだ。今だ。これを引っ張る。で、出てきたところ、よし、ジャスト、行け。やったー、倒した。か？あそこの、なんか金貨取ってねえぞ。お、治った。ルイージすげえな。直したな、自分で。ん？なんか今落ちたぞ。金貨。はい、取りました。取りました、ルイージが。コインかな？クリアかな？はい、通信が来ましたね。ルイージ君聞こえるか？おお、よかった、無事じゃったか。ふむふむ。何、今度は階段化け物に書いておってる。キャッツの力は一体どこまで来ておるかな。まあよい、とにかく無事にダークムのかけらを見つけたようじゃな。高いところからの景色を楽しむのもいいじゃのじゃが、一旦ベースラマに戻るのじゃ。また戻って何か出てくるオチか。やっぱり。で、ん？なんなんだこれは。あ、取れた。ずっと取れないかと思った。あれ、これ長いですね多分。あ、8分。あ、結構早かったな。10分かかんなかった。受けたダメージ 85。 お、やった、星さん来たー。星さん出ました、イエーイ。はい、星さん出ましたね。やばい、もう時間が結構経っちゃった。早く終わりにしなきゃ。大山の話投げんだよな。さすがにルイージ。ちょっとお話早めに行きます。ウェイト50。お、まだか。パワーアップになるかなと思ったけど。ゴシゴ GB で磨きましょう。 GB ってだからゲームボーイだろ。ルイージがなんかにっこりしてました。あ、今度右側に出た。あ？あ、この時計のところかな。あれが3面か。やばい、時間がない。早く早く早く。お、やっぱなんとか工場。はい、終わりました。はい。で、3面が出ると。ここは、地獄ロック工場ですね。はい。では、まあ、このクエストはやりませんが、またここのボスが出たら、ボスをやっていきたいと思います。はい、では終わりにしたいと思います。では皆さん、さよなら。